さて次にどう動くかだが、都内各地で起こるデジタルウェーブ以上多発する怪事件、上城の一件を又吉刑事に預けた今、さまざまなし、おや、来客のようだ。こうへえ、うさんくせえ。ようこそ、信頼と実績のクレム、ご依頼ですか。警視庁刑事部電脳犯罪捜査課第一強行犯特、はこっちの素性はお見通しってか。まあこっちもあんたのことはし、そっちのお前もついでにな。よう、うさんくさ、個性的かつ意外性のある言動および服飾センスを有する警部ほどの、ああしかしうさんが臭いとは、そういう不可思議な周期が存在するのだろうか、それとも言葉の、気になるな。おい、んなことはどうでもいいだろうが。まあいいや、素性が割れてん、あんたら又吉さんの捜査手伝ってんだろ、ってことは当然な。ああもちろん、しがない探偵として警察機関への協力は当然のというわけだ。女子、私の義務は君の義務、君の、おっと、私はこれで失礼。あ、お前今エロいこと考えてんじゃね。じゃ、逮捕な。噂くらい聞いたことあんじゃね、秋葉の神隠しってやつ。秋葉原周辺で10人近く失踪してる。半分は捜索願いも出てねえし、まだでかい山にはなっちゃいねえが、大の大人が理由もなくポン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 姿消すか、たかだか二月そこらの間。異常だよ異常、大事件だよ大事件だってのに。上の連中と来たら関連性はまだ、私の勘が操作しろっつってんだ、文句あっか、星あげてやっからてな感じで上にブチギレたら又吉さんにぶっで、上もドン引きしてその場は収まったわけだ。私はまた又吉さんに助けられちまった。まあそれはともかく、あの偏屈親父がややこしくなりそうな山からあっさり身を引く理由が、やっとは機密兵器、ここを使って簡単だったら私が使っても文句はねえよな。こう分かってんじゃねえか。そんじゃま、今送ったデータは失踪者リストだ。秋葉の神隠しの被害者だな。まあ事件にもなってねえから詳しい資料とかはなくてさ。都内の失踪者の中から関係ありそうなやつを私の勘で適当にピックアップしたんだけど、ああなんか、うわやべえ、又吉さん、お前はリストにある失踪者について絶対なんか出てくるはずだ。共通、刑事ドラマじゃ大体そんな感じだ。ああこの件おっさんには内緒だからな。分かってるならよし。どうだ若い者同士、冗談はさておき、面倒な相手と関わり合いになってしまう。とにかく君が引き受けた仕事だ。私は又吉刑事の手前もあるのでね、表だって動くことは控えるよ。安心したまえ、無論サポートをする。では早速と、なるほど、あ、足を使った現場百遍の心がけは探偵家業には欠かせ、
ところで調べたところ、うさんとは怪しい、疑わしい。確かに探偵は我知らず、うさんな匂いを持つ。だがそれが隠れ蓑にもなっていると。君はただでさえ型破りな電脳探偵だ。この先どのような宗教。なぜ、それはそのあの鬼毛に、だからあの鬼毛をつけられたりしたら。ところで、あ、探偵さん、あ
私、キモい感じが生理的に無理なの。それじゃあ、でも、よかったです。このままじゃ私、どうにかしちゃいそうだったので。
ん？よう、こんなとこ…って、おたく、ど…はぁ？秋葉の神隠しか。で、この…じゃ、中野に行こうぜ。用事があって、別に…そういう、なんか気になったコミュニストマニ…うん、じゃあ俺、先行って…ちょいと待って。あったあった。データなんざ、ユーザーがさ、格納されてる領域にプロ。エデンの汎用さ。ほう、鮮やかなもの。ま、どってことねえっす。
そいじゃ、目当てのデータを探しますか。なんだこのデータ。それが目当て。ひょっとしてこいつデジモンプ。なるほど、確かに構造0と1で表せない何かの影響を受けたか。イーターが絡んでるって可能性もあるぜ。こりゃ面白いや。どう、ここでうだうだやっててもしゃあねえ。おあつらい向きにこの妙なデータ、これなら直接か。そうと決まれば善は急げだ。いや、君の助手であるならば。では助手君、ここは助手の助手君の運も実力の君が彼と縁をつない粗末にすると。ば、
仕方ねえか。案外大したことなかったな。仕方ねえか。終わったか。お疲れさん。後悔するぜ。